両者も全員平均化されるってことなんですか？もっと大切なことってお客様満足だと思ってるんですよ。努力したくないやつなんか入ってこなくていいと僕思ってる。価値がある子がちゃんと残る環境にしていかないとやっぱり豊かにならない。やめちゃいけないみたいな暗黙のルールが結構古臭いですよね。最終的には利益とかじゃなくて元気さえあれば